なりたいチャンネルです。兄弟チャンネルの青虫の朗読チャンネルにもよろしくお願いします。魔王学院の不適合者第2章魔剣大会編第53話アノス様応援歌合唱曲第2番第54話メッセージ朗読を始めます。魔王学院の不適合者第53話アノス様応援歌合唱曲第2番。上空を飛んでいたフクロウが言った。クルト選手の魔剣の破壊を確認しました。よって1回戦第1試合勝者はアノス・ボルディゴード選手です。観客席は静まり返っている。ほとんど後続なのだろうな。本来は参加資格さえない根血の俺が勝ったことが認められぬようだ。キビスを返し控え室に引き返す。すると観客席の一角から声が上がった。さすがアノスちゃん、もう天才、よくやったぞアノス。お前ならこの後も楽勝だ。父さんと母さんの声だ。それに続くように根血の魔族たちがわっと歓声を上げた。どうしよう、応援歌歌う前に試合終わっちゃった。っていうかアノス様が強すぎて歌う隙ないじゃん。今から歌おう。今からって、だってもう勝った後だよ、応援歌だよ。何を応援するの。一句よ、アノス様応援歌合唱曲第2番。ああ、気高きアノス様のご剣を賜りて。ねえ、聞いてる？じゃんじゃんじゃじゃじゃん。もう、しょうがないわね。じゃ、アノス様の勝利を祝して。ファンユニオンの連中が持ち込んだ太鼓や管楽器を鳴らし、メロディを奏で始める。お前が下で、俺が上。シュッ、シュッシュ、瞬殺、ふうあはあ。お前が下で、俺が上。ラ、ララッタ、楽勝、うう、あはあ。ケーダカキーアノス様の、剣を賜りて。闘技場という寝台で、獲物が踊る。アノス様の王剣に、さあ異教の魔力をはらませ。屈強な、応答コモ、一発で。はあらませろ、はらませろ、は、らませろ。お前が下で、俺が上。ぴょ、どぴょぴょ、秒殺、ふう、あはあ。お前が下で、俺が上。あ、ああ、あん、安心、うう、あはあ。ほーら、あ、え、け、お剣を賜りて、無駄にビブラートが効いていた。しかし、なかなか痛快だな。あの歌を聴き、俺が魔王になれぬだのなんだのとわめいていた皇族派の連中が、屈辱に染まったような顔で皆うつむいているではないか。あれだけ実力差を見せつけて勝ったのだから、何を言おうとも恥の上塗りだしな。計算してのことではないかもしれぬが、あれだけ相手をコケにできる歌は俺には作れぬ。ファンユニオンはなかなかどうして、奇遇な才能を持っているようだ。闘技場の舞台を後にすると、控え室を抜けて、俺はのんびりと観客席へ向かった。うんうん、それでね。こういう歌詞もいいんじゃないかって思うわ。ちょっと聞いてみて。観客席にやってくると、ちょうど母さんの声が聞こえてくる。アノスちゃんの御剣を食らわせ、誠意服してやるぞ。先走る剣先、真っ白に染め上げろ。ジュジュジュッジュ、ジューリン、あはぁ、うふぅぅ。ふむ、ひどい歌詞だな。しかし、そばにいたファンユニオンの連中は、まるで母さんを尊敬するような眼差しで見ている。さ、さすがアノス様のお母様。すごい、すごいよ。こんなに綺麗な歌声、初めて聞いたよ。うんうん、それに大胆かつ繊細な歌詞が、怒涛の人生を生きてきたアノス様の心中を如実に表していて、思わず涙がこぼれそう。う、くす、か、感動しちゃった。ファンユニオンは何やら感極まった様子だ。あの歌詞のどこに感動要素があるのか、俺にはまるでわからないのだが、2000年前と今との、ギャップというやつか。お母様、もしよかったら、今度ファンユニオンに遊びに来てくださいませんか？外部講師として、私たちに歌の特訓をしてください。私からもお願いします。ファンユニオンが一斉に頭を下げる。ふむ、猛烈に悪い予感がする。ここで止めておかなければ後々大変なことになるかもしれぬ。悪いが、母さんは普段店が忙しいからな。あ、アノス様、キャ、キャー。黄色い悲鳴を上げながら、
ファンユニオンの連中は恐縮したように三歩下がってお辞儀をした。キャ、キャー、アノス様がそうおっしゃるのなら、キャー。ぶしつけな真似をしてしまい申し訳ございません。キャー。騒ぐかかしこまるか、どちらかにしてほしいものだ。大丈夫よ、アノスちゃん。お店が休みの時もあるし、たまにお邪魔させてくれるかな？よ、喜んで、ありがとうございます。やった。ファンユニオンの女子生徒は母さんと固く握手を交わしている。俺がそこはかとない不安に駆られていると、母さんは意味ありげに微笑んだ。アノスちゃんが学院でも自分らしくいられるようにしてあげるから、お母さんに任せておいて、ね。ふむ、母よ。そんなレイとの間をカミングアウトしやすいように下地を作っておくわ。任せて、みたいな表情をするのはやめるのだ。それではただいまより1回戦第2試合を始めます。登場するのは、エイネアス剣術道場所属、マドラ・シェンソン選手。闘技場へ一人の男が姿を現す。全身に無数の傷跡があり、まるで獣のような容貌である。あいつ、疾風のマドラだよな。ディルヘイド最速を誇る剣の使い手、全大会の準優勝者の？ああ、随分、人が変わってないか？なんでも、クルトに雪辱を果たすって言って、地下迷宮ゴラヌエリアに迷宮ごもりをしていたらしい。地下迷宮ゴラヌヘリア、第一層を突破するのさえ、至難の号と言われるあの？ああ、噂では250層まで降りて、200年は出てこなかったらしい。な、正気の沙汰じゃない。あれは自らを狂気に追いやり、強さだけを求めた男の慣れの果てだ。そういう意味では、クルトを超えたかもしれないな。ほう、地下迷宮ゴラヌエリアか。懐かしいな。最下層がどこまであるのか気になって散歩したことがあるが、2500層だった。10分の1まで降りられたとは、なかなかやるようだな。再び上空からフクロウの声が響く。続いて登場しますのは、ログノースマ県協会所属、レイ・グランズ・ドリー。レイの出番のようだが、ログノースマ県協会？レイ・グランズ・ドリー、錬磨の剣聖か。ああ、混沌の世代の一人だ。一回戦からなかなかの好カードだが、さすがにマドラが勝つだろうな。50年後だったら、わからなかったかもしれないがな。経験が違いすぎるだろう。しかし、錬磨の剣聖はログノースマ剣協会に所属していたのか。俺たちの仲間ってわけだ。レイが闘技場に姿を現す。身につけている剣は判別対抗試験でミサに課した魔法術式を切り裂く魔剣イニーティオだ。それでは、ディルヘイド魔剣大会1回戦第2試合、始めてください。試合開始の合図が出る。向かい合ったマドラとレイはお互いに向かい、まっすぐ歩いていく。ちょうど剣の間合いに入った瞬間、両者は足を止めた。抜け。重たい声でマドラが言う。このままでいいよ。レイはいつも通り、爽やかな笑顔を浮かべた。脅しではないぞ。風の魔剣レフレシア、聞いたことぐらいはあるだろう。一度、鞘から抜き放たれれば、剣身は疾風と化す。3秒だけ猶予をやろう。その間に抜かなければ、死ぬことになる。眼光鋭くマドラはレイを睨みつける。3。レイは動かない。2。まだレイは動かない。1。マドラは魔剣に手をやった。いね。目にも止まらぬ早技で魔剣が抜かれ、レイの首めがけ一閃した。な。マドラが驚愕する。レイの首を切り裂くどころか、マドラの魔剣はぽっきりと折れてしまったのだ。首筋に剣が触れた頃にはすでに折られていたのである。いつ、剣を抜いた？レイの魔剣は未だに鞘に収まったままだ。君が抜いた後にね。俺よりも後に剣を抜いて、俺の剣より、風の魔剣レフレシアよりも早いだと。マドラの目にはレイが抜く瞬間は愚か、剣を収めた瞬間さえ映らなかったようだ。にっこりとレイは微笑む。僕の友人は、木の枝を使っても君よりはるかに早かったけどね。木の枝、だと？勝敗は決したとばかりにレイは背中を向ける。マドラ選手の剣の破壊を確認しました。よって、一回戦第二試合、勝者はレイ、グランズ・ドリー選手です。驚きとともに歓声が溢れた。すげえ、あのマドラを一瞬で。
誰か、あいつが剣を抜くところを見たか、全くわからなかったぞ。クルトがやられた時はどうなることかと思ったが、皇族派にも随分と頼もしい奴が出てきたじゃねえか。ああ、混沌の世代だろ。もしかしたら、あいつが暴虐の魔王なのかもな。俺の後ろに立った少女が、去っていくレイを見つめる。物憂げな表情だ。まあ、ログノースマ剣協会は皇族派の団体ということだからな。なぜレイがそこに所属しているのか疑問ではある。気になるのか、ミサ。彼女はコクリとうなずいた。なら、聞きに行くか。え？来い。そんな顔をするぐらいなら、直接聞いて確かめることだ。そう言って歩き出すと、ミサは後ろについてきた。第54話、メッセージ。控え室の前で待っていると、ドアが開き、レイが出てきた。よう。レイは俺とミサを交互に見た後困ったように微笑んだ。アノスなら、見て見ぬふりをしてくれると思ったんだけどね。そうしようと思ったがな。どんな事情があるにせよ、お前が自分で俺に頼らぬと決めたことだ。わざわざ口を出すのは無粋というものだが、俺の配下はそういかぬようだ。ミサが俺の前に出て、レイに言った。レイさん、皇族派に何か言われたんですか？そうだね。一生遊んで暮らせるお金をくれると言われたのかもしれないし、魔皇に推薦してくれると言われたのかもしれない。あなたが、そんなことで動くような人には思えません。くすっとレイは笑う。買いかぶりだよ。気をつけた方がいい。世の中には聞こえのいい言葉ばかりを言うけど、やることはただのクズみたいな奴がたくさんいるからね。煙に巻くようなレイの言葉に、ミサは納得できないと言った顔をした。知っています。でも、あなたは、レイさんは、そんな風に思えません。会ったばかりで、そう人を信用するものじゃない。穏やかな笑みを携え、レイは言う。本音を口にするつもりはないということだろう。ミサはそれ以上追求できる言葉があるわけでもなく、悔しそうに唇を噛んだ。ログノース魔法委員はエリオ、ルードウェルが私費で建てた。つまり、皇族派の施設というわけだ。そうだね。笑みを崩さず、レイは答えた。母親は検証か？うん。この前言った通り大したことはないからね。すっかり良くなったよ。一度、会ってみたいものだな。もうすぐ退院できるからね。そうしたら、紹介するよ。ふむ、なるほどな。そういえば、組み合わせを見たところ、決勝戦で会えそうだな。心置きなく戦えないのは残念だけどね。レイが俺の剣に視線をやる。何、魔力は感じられぬかもしれないがな。これは真の名工が鍛えた剣だ。お前の魔剣に勝るとも劣らない力を持っている。存分に挑んでくるがいい。ふっとレイは笑った。もういいかな？ああ。レイが観客席の方へ向かおうと、こちらへ歩いてくる。レイさん、ごめんね。今の僕は皇族派だ。君とはもう仲良くできそうにない。すれ違い様にレイはそう言い、この場から去っていく。そうかと思うと、途中でピタリと足を止めた。ああ、一つ忘れていたよ、アノス。なんだ？背中越しに彼は言った。僕は君を殺す。にやりと俺は笑い、言葉を返した。俺を殺したいなら、死を覚悟して挑むことだ。脅しになっていないよ。僕はもともと、命がけだからね。ほう。なら、その覚悟、一つ試すとするか。言い終えた頃には俺の姿は消え、そしてレイの背後に迫っていた。見えているよ、アノス。くるりと駒のように回り、レイは魔剣意に息を振るう。左腕に反魔法と魔法障壁を展開するも、いともたやすくその術式を切り裂かれ、弾けた魔力が無散する。純白の歯が俺の左腕に食い込み、血が流れた。ふむ、俺の腕を切るとはな。大したものだ。腕ごと首を落とすつもりだったんだけどね。レイは吐血する。俺の右腕が彼の胸に突き刺さっていた。こちらも心臓を握りつぶすつもりだったが、なかなか体も頑丈なようだな。その攻防を呆然と眺めていたミサが、慌てて叫んだ。あ、アノス様。レイさん、何も、こんなところでやらなくても。彼女は心配そうな表情を浮かべている。嫌でも決勝戦で戦うことになるのだと言いたげだな。何、覚悟を確かめただけだ。
相手が誰だろうと、俺は挑んでくる奴には容赦をしない。友だからと慈悲を期待しているようなら、ここで片付けてしまおうと思ってな。僕の方こそ、安心したよ。君が本気なら、ためらいなく切れるからね。俺が軽く見下してやると、レイは爽やかに微笑む。それじゃ、ああ、決勝戦でな。レイは観客席の方へ去っていった。アノス様、どうやら首輪をつけられているようだな。ミサは目を丸くして、俺を見返した。直接触って確かめてみたが、体内に何か魔法具を埋め込まれているようだ。確かめたって、今の、一瞬の間に、そんなことをされてたんですか？それが目的だったからな。体内に埋め込まれた魔法具は本人の魔力と同調して見抜きにくい。俺の魔眼なら、ある程度のものまでは眺めるだけでもわかるが、レイの体内にあったのは相当な代物だ。でも、いつ魔法具が埋め込まれてるなんて、気がつかれたんですか？レイがヒントを送ってきただろう。もともと、命がけだとな。俺を殺そうとする以前に命がかかっているという意味だと踏んだ。考えられるのは、魔法具か何かで行動を制限されているということだ。俺に助けを求めるような真似をすれば、殺されるのだろうな。実中ハック、レイは魔法具か魔法で監視されている。助けを求めようとすれば、監視者が体内に埋め込まれた魔法具を起動させ、レイを殺すと考えておいた方がいい。確かに命がけとは言ってましたけど、それだけで。その前に心置きなく戦えないとも言っていた。俺を殺すとわざわざ口にしたりもしたな。しかし、そもそも、あいつは涼しい顔して敵を切るようなタイプだ。それがわざわざ挑発してくるのだから、何か裏があると思ってな。奴の剣を受け止めた時も、ご丁寧に胸をガラ空きにしていた。貫くふりをしてそこを探れという意味だ。結果、レイの体内には魔法具が埋め込まれていることが分かった。レイにとっても、ギリギリの駆け引きだったろうな。監視している奴に気がつかせずに、俺に気がついてもらう必要があった。しくじれば、命はなかっただろう。驚きました。ただ仲違いをしただけにしか見えなかったのに、アノス様もレイさんも、すごいんですね。何？こういうことは昔もよくあっただけだ。2000年前はもっと手口が混んでいたがな。皇族派の仕業でしょうか？そう考えるのが妥当だな。あるいはアボス、ディル・エビアの仕業か。レイさんの体内に魔法具を埋め込むなんて、相当な使い手じゃありませんか？その可能性もないわけではない。しかし、レイの母親が関わっているはずだ。さっき、魔法委員に入院してるって言ってましたね。ああ、関係があるかと思って聞いてみたが、その答えだ。おそらく、俺に何とかしてほしいというメッセージだろう。母親を人質に取られ、魔法具を体に埋め込まれたと考えれば辻褄は合う。あの男がギリギリの状況で助けを求めてきたのだ。これに応じぬわけにはいくまい。お前はどうしたい？そう問うと、言葉に土器を込め、ミサは言った。こんなやり方で人の心を思い通りにしようとするなんて、絶対に許したくありません。皇族だからって、何をしてもいいわけじゃないってことを見せつけてあげたいです。なら、一緒に来い。どこの誰だか知らんが、そいつらは俺の友人に手を出した。ただで済ませるつもりはない。はい。魔法委員へ向かおうとして、しかし、ふと思い出して足を止める。そういえば、2回戦が始まるか。確か、決勝戦以外はすべて今日中に行われるのだったな。ふむ、少々待っていてくれ。ひとまず、残りの雑魚を片付けてからにするとしよう。次回は、魔王学院の不適合者、第55話、精霊病、第56話、霊の過去、高評価、チャンネル登録、お願いします。